カレーですよ、ナピーです。毎度どうも。驚きの帰ってきたカレー味がありました。ローソンなんですけれど、これ覚えてます？皆さん、東京スパイス番長シャンカールの、シャンカール野口の、タンドリーチキン味の唐揚げくんです。夏が過ぎて秋冬とやってきたんですけれど、惜しまれつつ終了した、唐揚げくんのタンドリーチキン味、これがね、なんと期間限定約1週間ぐらい、短い期間ですけれど帰ってきたんですね、ローソンに。びっくりしました。シャンカール野口くんの、Facebook の、ニュースフィードを見ていて出ていたので焦って買いに行きました。もう終わっちゃったのかな、もうラストっていう感じで僕は手に入れました。嬉しい。これね、美味しかったんですよ、前食べた時に。いわゆるその何と言うんでしょう、唐揚げくんですから、唐揚げのあの味付けの部分ね、野口くんとあとはルソイのね、シェフがやってるということなんですけど、これがねバカにできなかった、ちゃんと香りがいいんだよね、こういうものを作る、ローソンでこういうものを売られるってのはすごい時代になったなと僕は思ってます。野口くん最高だよこれ。カレーですね、ハッピーでした。じゃあね、バイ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 。